それでは1番をお選びいただいた方、リーディングを行っていきます。今回のテーマは、あなたの性的魅力について、そしてあなた自身を深掘りしていくという回になります。よろしくお願いします。あなた自身が性的魅力に対してどう捉えているのか、また近未来にロマンスは訪れるのかどうかについて見ていきます。そして最後により魅力を高めるためのメッセージをいただいていきます。まず今ここに出しているジプシーカードが、あなたがご自身の性的魅力に対して悩み事ありますかっていうふうに尋ねて出しているカード3枚です。こちらから見ていきます。はい、ルーム、お部屋のカードと、こちらはちょっと危険を察知しているカードだったり、絶望っていうのを表しています。危険だったりとか、何かを察知しているということ、これも癒しや許しを表しています。または何か慰めのような意味合いも持ちます。そしてあとはタロットカードを使って、あなた自身がご自身のことに対してどう思っているのかっていうのを見ていきます。そして合わせて読み解いていこうと思います。はい、それでは見ていきます。こちらの3枚と合わせてみます。まずあなたの今現在のところにフールが出ています。過去、ペンタクル6番、そして今現在あなたが考えていること、潜在意識にペンタクル5番、潜在意識、心の中の声、まだご自身が認識していないような奥底で眠っている声としてデビルのカードです。そしてあなたの立場っていうところでカップの10、周囲の状況がペンタクルナイト、そしてあなたの期待や恐れ、不安なところにペンタクル2番、そしてこの流れていくとワンドの3番とワンドの10、そしてこちらが今現在あなた自身がご自身で課題だと思っているところにカップのエースが出ています。これで読み解いていきます。今現在のあなたは一人でいる時間っていうのを楽しんでらっしゃるのかなっていうのがこのフールのカードを見て感じました。だけれども、いざじゃあ恋愛関係とか肌を重ね合うことっていうことをどうですかっていうふうに自分自身で問いかけた時に、やはり少し不安だと、自分の肉体だったりスタミナだったり情熱とか、または誰かと肌を重ねること自体がもう自分の中ではないんじゃないかとか、諦めかけているようなところもあります。または自分に対して足りないところがある、何か欠損してしまっているところを感じていて、だから誰かと肌を重ねることは難しいんじゃないかっていうふうに少し厳しさを感じています。または周りの障害や課題っていうのも感じてる、厳しさっていうのも感じてるので、自分の気持ちはあれど周りの状況が追いつかないとか、そういうような方もいるかもしれません。少し前の過去を見ていくと、ここちょうど釣り合いが取れているっていうペンタクル6番のカードが出ていたので、今考えていること、悩んでいること、性的魅力についての悩みっていうのは少し前の過去はこれは安定していたのではないかっていうのが出てるんですね。体調のことだったりとか、ご自身の体、ボディラインだったりとか、容姿についてかもしれませんし、人それぞれ考えていること違うかもしれないんですが、今苦しい課題だ、これがあるからダメなんじゃないかって思うことは、前はうまく整っていたんだよっていうことが現れています。愛情のやり取りかもしれないし、その性的なことで肌の重ね合いかもしれないし、自分の中でちょうど程よい感じでできていたんだ、そんな生活を送っていたんだけど、今は過去よりは身軽になった、制限はなくなったとはいえ、じゃあ肌を重ねていけるのかって言ったら自信がないと考えるところがあるなっていうふうに出てきますね。そしてじゃあどうしていくのかなっていうのもね、踏まえて見ていきましょう。で、立場としては今の現状悪くはないって自分の中で思ってるんですよ。例えばお一人様を満喫していたりとか、別にパートナーいなかったとしても自分の人生だからいいかなっていうふうにどこか納得するようなところもあるだろうし、
今の生き方満足していってますよっていうのがある。激しく落ち込んでいるとか、誰かを求めていてやまないとか、そういうわけではないんですが、深層心理を見ていくと、やはり誰かを求める気持ちだったりとか、今の現状も明るくて悪くはないんだけど、これから先の未来っていうのを考えた時に、自分のこの今感じている課題を乗り越えて、やっぱりこの取り戻したい愛情、気持ちとかっていうね、また自分の心の中に新しい感情が湧き上がってくるのを待っている。それは好きな人と巡り合うのを待っているのかもしれないし、今現在好きな人がいるっていう方は、この方と結ばれたいっていう思いがやはりここ働いてるんじゃないかなと思うんです。ただ、この肌を重ねるとか交際するとか恋愛関係ってところを考えた時に、束縛してしまう自分が出てきやすかったりとか、嫉妬してしまったりとか、あんまり見たくない自分の部分っていうのがどうしても浮き彫りになっちゃうから、恋愛に対して前向きに考えられないとか、そういうことを考えてるんじゃないかなと思うんですね。過去にびっくりするような出来事もあったかもしれないんですね。絶望感を味わうようなこともあったかもしれないっていう風に出てるんです。ここで誰かにショックなことを言われたとか、そのことによってうまく均衡を保ててると思っていたのにバランス崩してしまった。だったら一人の方がいいやっていうふうに思ってしまったりとか、でも結局一人で家にいてくつろげるといえばくつろげるんだけど、やっぱり愛が欲しいよねとか、そういうことを思い始めている今日この頃っていうのを感じます。そして周囲の状況はペンタクルナイトなので、あなたに寄り添ってくれる誠実な方が近くにいらっしゃると思うんですね。思い人かもしれませんし、あなたのことを好きだと思っている人かもしれません。周りとの関係性っていうのは、誠実にあなたに寄り添ってくれる人がいる中、あなたはそれに気づかずに一人で歩こうとしているのかもしれません。気づかないふりをしているのかもしれない。求めているんだけど、その先形として交際とか肌を重ねるってことになるのが怖くて背を向けているのかもしれません。いずれの形にしても、今あなたの生活は今満足いくものではあるんですが、しかしあなたの感じていないところでは、そうですね、先ほどもお伝えした通り、人と恋する気持ちもう一度出せるかどうかっていうところを深く根強く自分の中で悩みとしてあるのではないかということですね。今後恐れ期待不安のところでペンタクル2番、そして今後の流れもワンドの3番とワンドの10と入っているので、周囲の人と仲良くしてみようかな、誰かと一緒に恋愛してみようかなっていう気持ちにだんだんなっていくんです。こういう自分、嫉妬してしまったりとか、過去これで失敗してしまった、束縛しないでほしいって誰かに言われたりとか、そんな自分にまたなりたくないからって蓋をしているところから、もう一度誰かと気持ちを通い合わせてみたいな、自分のコンプレックスを乗り越えて肌を重ねてみたいっていう気持ちが生まれてきます。未来に対して期待する思い、そしてここですね、両立、バランスっていうカードが入っているので、今度誰かと肌を重ねるんだったら、また過去のようにお互い調和の取れたような関係性になりたい、偏りがないような、例えば自分ばっかりが嫉妬するとか束縛するとか、そういう関係ではなくて、または自由すぎる関係でもなく、ちょうど良いところでお相手と恋愛関係になっていきたいんだというお気持ち、期待っていうのが入ってきています。そしてここにワンドの点も入っているので、やっぱり自分の気持ちが肩になっていくのが怖い、恐れ、バランス取れないんじゃないかっていうところが勝っていく。さあ、その中でこの湧き上がってくる気持ちを大切に取っていくのか、それとも未来ね、思いを馳せるんだけれども、やっぱり今の自分には恋愛向いてないかなっていうふうに思ってしまう気持ちが勝つのか、どっちなのかっていうことで、ここにバランスのカードが入っています。どっちもうまくバランス取ってやっていければ、恋したい気持ちとこの嫉妬してしまう自分と、あと自分には無理なんじゃないかなって思ってること全てがうまく調和が取れてバランスよく整っていければ、自分も素直に恋愛に向かってやっていけるのになっていう、そういうお気持ちも出てるんじゃないかなと思ったんですね。あなたが自分自身の性的魅力について悩んでいることっていうのは、自分が本当に相手を引きつけられる存在なのかという不安に感じていることなんじゃないかなと思いました。ご自身の魅力が薄いかのように感じていたり、誰かにとって特別ではないのではないかという恐れが心のどこかにあるのではないでしょうか。また自分の一部をさらけ出すことで
相手から拒絶されたり失望されたりするのが怖いというふうに考えてしまっているかもしれません。しかしその恐れは自信を持ちたいという気持ちとぶつかっていて、あなたを迷わせているように感じています。うまくバランスが取れない、こうしたいって思う気持ちと、いやダメなんじゃないかとか、未来に対して不安だとか、相手に嫌って言われたらどうしようだったりとか、なので結局一人でいた方が楽かなっていう風な結論に至ってしまったりとか、あえてお相手に突っ込んでいかない方がいいのかなって思ってしまったりとか、セーブかけてるようにも感じます。心ときめくままに、心の思うままに愛に従って動いていけたらいいなっていうのが本当のところなのではないかという風に出てきていました。またお相手の方から優しく導きが入ったりお声掛けがあるといいなっていう、そういう淡い願いとか思いっていうのもありますね。今好きな人がいなくて一人満喫していますっていう方だとしたら、いずれ自分にはピタッとはまるような、そんな導きというか、お相手と巡り会えたらいいなっていうような思いも抱きながら今一人で過ごしていますっていう、そういう気もするんですね。全く恋愛したくないわけじゃないんだけれども、今のあなたの状況だったりとか、お仕事の状況や生活の状況とかを見ると、恋愛にプラス恋愛していくとするんだったらオーバーワークになってしまうっていうことで、感情が溢れすぎてしまうのかもしれないし、そうですね、やることがたくさんできてしまって、なかなかデートにも時間割けないし、お相手にも申し訳ないから恋愛関係にならないようにしてるっていう風にセーブかけてるのかもしれません。何かそういうところを感じました。うまくバランス取らなきゃなっていう風に強く意識してるのかもしれませんね。ここまであなた自身のことについて深掘りしていきました。では近未来にあなたにロマンスは訪れるのか、訪れるとするんだったらそれはどんな内容なのかっていうことについてオラクルカードを出していますので、こちらからもらっていこうと思います。今回ロマンスエンジェルカードも使ってみています。まずトランプは、スペードのエースです。なのでこちら1なので、1のつく日がラッキーデー、または1のつく時間です。そしてこちらのカードです。リクエスト、こちらは上限の月なので、上限の月あたりも参考にしてください。そしてエンジェルオーラ、天使とつながり夢を実現させる、誰かをケアする、人を癒すというカードも入っています。天使の石ですね。そしてアプリコット、喜びと笑いです。そしてですね、ちょっと一回失礼します。この近未来、このカップのエースの通りに、あなたが求めている愛情に巡り合うチャンスがやってくるのではないかというふうに感じています。杏色、セレブレーション、祝福のカードが入ってるからです。手を取り合ってダンスして笑顔でいる姿が出ているので、嬉しいことが近々、あとロマンスですね、が近々やってくるということ、それを後押ししてくれるかのように、このカードです。真実の愛と、あとこちらのカードリトリート、少し離れて2人きりになってお互いを癒し合う時間を設けるっていう意味のあるカード、この真実の愛が背中を押してくれているので、真実の愛に巡り合うのではないかというふうに読みます。近々ロマンス訪れるのか、答えはイエスではないかなと思います。これから訪れるロマンスについてお伝えしていきます。あなたの心を揺さぶり、体全体で感じるような興奮をもたらしてくれるでしょう。あなたの前に現れるのは、あなたが深く求めていたお相手です。最初はその眼差し一つに息を飲むかもしれませんが、次第にその魅力に引き寄せられて、2人の間に感じる電気のような緊張感は、言葉では表せないほどの熱さを持っていきます。その人との関係は、あなたの感覚が鋭くなり、全身で愛を感じ取る瞬間が次々に訪れます。最初は小さな触れ合いから始まっていきますが、その瞬間に感じる体温の上昇、鼓動の速さ、そしてどこか感じる未知の興奮は、2人の関係が深まる予兆です。お相手の肌のぬくもりがあなたの手のひらを通して伝わり、触れたその瞬間、全身がとろけるような感覚に包まれるでしょう。次第にお二人の距離は縮まっていき、あなたとその人の一瞬一瞬が
まるで夢のように美しいことに気づくでしょう。口づけ一つ、触れる指先のぬくもりにすら心を奪われ、時間が止まったかのように感じられる瞬間が続きます。二人の間に交わされる言葉よりも、体温や息遣いの方が深く響き合い、あなたの心はどんどん高揚していきます。その未来には予測できないほどの情熱が待っています。二人だけの世界に引き込まれ、外の喧騒をすべて忘れるような時間が流れるのです。思わず身を任せ、心も体もすべてをその人に任せたくなるほどの引力に引き寄せられるでしょう。最初はためらいを感じるかもしれませんが、その瞬間、あなたは自分を解放し、何もかもをその人と分かち合う準備ができていることに気がつくのです。そして関係が深まるごとに、二人の間にはまるで一つの生命が宿ったかのように、お互いの存在がますます強く感じられるようになります。あなたが抱えるあらゆる感情がただ一つの言葉や触れ合いで満たされ、二人の間に流れるエネルギーは限りない感動と愛を伴ってあなたを引き寄せ続けるでしょう。あなたがこれまで夢見たようなロマンスが今まさにあなたの目の前で実現しようとしています。その感動的なロマンスは近い未来、数週間から数ヶ月以内に訪れる予感が強いです。特に感情が最も高まるのが、あなたが心を開き、誰かとの距離を縮めようと決断した時。そのタイミングはあなた自身の心の準備が整った時であり、その人があなたの前に現れるのは、あなたが自分をもっと大切にして自己肯定感を深めた時です。あなたが今だと感じたその瞬間が、まさにロマンスが始まるタイミングです。その人との出会いや深いつながりが生まれるのは、特にあなたが普段の生活の中で少しだけでも自分の時間を大切にして、周囲との関わりを見直した時に訪れます。お互いに心地よい空間で過ごす時間が増え、愛情が少しずつ芽生えていくでしょう。具体的な日付としては、あなたが気持ちを新たにし、心の扉を開けた瞬間から約1ヶ月以内に初めての接近があり、その後感情的にも肉体的にも深い結びつきが形成される可能性があります。焦らず自然な流れで関係を進めていくことが鍵となっていきます。お相手とここね、ロマンスが訪れる予感があります。そしてあなたは天使のような存在、誰かを癒すような力を持っているということをぜひ自信につなげてください。そして喜びと笑い、アプリコットのカードが示す通り、あなたの周りには喜びと笑いのエネルギーで満ち溢れています。これから先の近未来も誰かと手を取り合って愛し、祝福の時間に包まれるような近未来が訪れるでしょう。真実の愛について感じることもあると思います。ではこちらからあとお選びいただいたカード、このカードも先にお伝えします。こちらは心を閉じ込めるという意味のあるカードです。あなたの心は無理に閉じ込めていませんか？本当の願いに今気づく時です。あとは癒しのメッセージとしてカードをもらっています。自分に必要なものはすべてパーフェクトなタイミングでやってきます。リラックスして人生を楽しみましょう。知る必要なることはすべて格好のタイミングと最適な場所の連鎖で明らかにされていくでしょう。そしてモルダバイトのカード、楽しもうっていう、ワードが出ています。あとはこちらのカードもですね、私の明日は今日よりも素晴らしい。私が迎える明日は今日よりも素晴らしい。人間は働くことで日々成長するもの。今日よりも多くのもので満たされる。その明日が待っている。また少し成長した今日という日に心から感謝して希望にあふれる明日を迎える。これも癒しのメッセージとしてお受け取りください。またラッキーカラーはこちらのアプリコットあんず色です。こちらから癒しのメッセージをもらっていきましょう。自己肯定感をさらに高めるために自分を愛し大切にすることが大切です。もし今心が少し疲れていたり迷っていると感じているなら、その気持ちを無理に押し込めずに静かな時間を作って自分と向き合ってみましょう。自分が感じている不安や疑問は
あなたを成長させるために必要なサインかもしれません。今の状況に閉じ込められたように感じても、そこから抜け出す力はあなたの中にしっかりと備わっています。不安を感じたとき、自分を責めるのではなく、その気持ちに寄り添ってあげてください。そして少しずつ自分の感情を受け入れることから始めてみましょう。例えば、今の自分が心地よいと思うことを試してみたり、無理なくできる小さな一歩を踏み出してみたりすると、少しずつ心が軽くなっていき、前に進む力が湧いてきます。時には新しい挑戦が必要かもしれませんが、それはあなたをより自由にし、あなたが本来持っている力を引き出してくれます。どんなに小さな一歩でも進んでいるということに気づくことが大切です。それだけでもあなたは着実に成長しています。明日は今日よりももっと素晴らしい自分に近づいていることを信じてください。過去にとらわれず、未来に向けて新しい自分を迎え入れる準備が整った時、自然と流れ、もっと自由で幸せな自分を感じることができるでしょう。あなたの中にはどんな時でも自分を愛する力があり、今までの経験があなたをより強く、美しく成長させてきました。これからも自分を大切にし、楽しんでいきながら前に進んでいけば、きっと素晴らしい未来が待っています。自分のペースで少しずつ進んでいってください。あなたの未来はあなた自身の手の中にあります。そしてあなたの心は今も優しさと強さで満ちています。ゆっくりと自分を大切にしてください。こちらが自己肯定感を高めるためのメッセージです。今回は夜のちぎり、夜の妄想シリーズスペシャルです。あなたの性的魅力についてご自身がどう感じているのか、また近未来ロマンスは訪れるのか、どんな内容なのかというのを詳細にお伝えしていきました。ラッキーカラーやラッキーナンバーなどもぜひ参考にしてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは夜のちぎり、夜の妄想シリーズスペシャルです。あなたの性的魅力についてご自身がどう捉えているのか、また近未来ロマンスは訪れるのかについて尋ねていきます。よろしくお願いします。そして最後により魅力を深めるためのメッセージもいただいていきます。まずはこちらのジプシーカード、こちらからあなたが今現在ご自身の性的魅力についてどんな悩みを抱えているのかっていうのを出しています。まずめくっていきましょう。ため息というカードとレターというカード、そしてこちらがソルジャー、戦士を表しています。でこの3枚の今この並びで見て感じたのが、あなたが思い人がいる、とても好きで会いたい人がいて、ですがその人と離れているような気がするんです。なかなか会えないとか、このようにレター、自分の気持ちを伝えたくてもなかなか伝わらないとか届かないとか、またすぐに会えないからメールや手紙でのやり取りが盛んになっているような、これが主体となっているような気がします。なんか自分の気持ちを秘めていてお相手に伝えられないような、遠く離れているところにお相手がいるような気がしたんですね。それでお相手のことを思ってはため息をつくようなあなたっていうのが感じられたんです。なのでご自身の性的魅力についてってことで尋ねてはいたんですが、それでもし言うのであれば、自分の魅力に自信がなくてお相手に自分から積極的に行けないとか、行きたいっていう気持ちを隠しているような、抑えているような気がします。それ以上にこのお二人の関係っていうのが離れていたりとか、すぐに会えないのでメールがまずメインになっているような、そんな関係性のように感じたんですね。何かあなたが今悲しみに暮れているような、そんな様子っていうのも見えて、で一方お相手が逆に自分は今目標に向かって、またはお仕事に向かって取り組んでいる戦士、戦いに行っているっていうのを感じるので、そのことについてもなんか落ち着いて会えないなっていう気持ちでいるような気がしました。ではあなた自身のことについて尋ねていきます。ご自身の性的魅力についてどう感じているのか。
はい、ではこちらで見ていきます。今回キルト十字というスプレッド展開で見ています。カードの並びをお伝えしていきます。まず現在ペンタクルページです。で、過去ペンタクル9、そして今あなたが考えていることを潜在意識に、司祭のカードですね、潜在意識、心の中、まだあなたが気がついていないところでエンペラー、皇帝のカードです。あなたの立場としてハーミット、周囲の状況はソードのナイト、あなたが恐れていることまたは期待していることとしてマジシャン。この近未来の流れはカップの7番からカップの2番と続いていきます。そして今現在課題点、自分でご自身で課題だと感じていることがソードのキングです。これで見ていきます。今そのあなたが性的魅力についてどう感じているのかって言ったら、このカードから伝わってくるメッセージとしては、もっと欲張ってもいいんじゃないっていうのが入ってくるんですね。今一度自分の中で自分の性的魅力についてっていう風に尋ねられた時に、今っていう風に考えてる方多いんじゃないかなと思いました。私の魅力ってどこにあるんだろうとか、何が性的魅力なんだろう、どこが自分の長所として相手にアピールできる部分なんだろうかみたいなところで、なんかはっきりとまだ伝わってこない、自分自身でピンとこないようなところがあるのかもしれません。ですがあなたの性的魅力っていうのは、好きなお相手いらっしゃいますよね。多分ピンポイントでこの人って思っている人がいると思うんですよ。その方のことを考えているし、あとは今までの過去の恋愛経験っていうのが確かなあなたの魅力となってあなたの中に眠っていますから、あとはそれを欲張って出していってもいいんじゃないかっていうカードからのメッセージです。この好きなお相手がこのソードのナイトなんですけど、これ周囲の状況ですね。なんですけど、ここのソルジャーと似ているなっていう風にエネルギーを感じたので、多分ここ本命、あなたにとって好きなお相手この人っていう風に強く思っている人がいるんじゃないかと思います。で、いや全く好きな人とかピンとくる人特にいませんっていう方は、新しい出会いとして今これから浮かんでくると思います。浮上してくると思いますね。ただ私が感じるのは、もう好きなお相手この人なんですっていうのが決まっていて、その人と肌を重ねることしか考えていませんっていうぐらいね、しっかりとした意思を持たれているんじゃないかなと思ったんです。はい、そして今自分の魅力について実際に尋ねられたら、どこだろうかっていうふうにはっきりとここですって自信持って言えるようなところがないんじゃないかって自分の中で思ってしまってるような感じがするんですが、実際はそうじゃないよってことをこのカードが告げてきてくれています。もっと欲張ってもいいよ。そして近未来の流れなんですが、このままいくとこの好きなお相手とつながりを感じられるような瞬間がある。これから先見ていくんですが、近未来ロマンス訪れますかっていうことでイエスなんじゃないかなと、もうこのタロットで出てきています。かなり濃厚なんじゃないかなと思いました。カップの2番なので、あなたが会いたくても会えなかったような人とか、最近会えていないこの人思い人と結ばれる可能性がすごく高いということ、そしてその可能性を示唆しているマジシャンも出てきているので、あなたの中で頑張ればこの人と付き合えるんじゃないかっていう、何かご縁のようなものを感じていたりとか、これからそのようにアプローチしようって思っていたりとか、立場が違うとか、何か垣根を越えてっていうのが入ってくるんです。自分はこうあらなければいけないっていうね、その思いから抜け出していけば、お相手と肌を重ねる瞬間が訪れるんじゃないか。迷わないでやってみてっていうカードからのメッセージです。自分の中で考えることは確かに大切です。でもそこから抜け出してお相手に歩み寄っていく姿勢を見せていけば、もっと確実にご縁が近づいていくでしょう。今のあなたはとても控えめで誠実です。自分にとって何が一番大事なんだろうってことを思いながら、お相手のことを大事だって思いながら、少しずつ歩んでいこうって思っています。もっと欲張りたいっていう思いが心の中にあります。その通りに従って動いていっても大丈夫とカードは告げています。あとはあなたが迷いを断ち切っていけば、決めて動くだけじゃなくて、あなたが迷いを断ち切って自分の道を示していけば、自分の意思表示をすれば、可能性はぐっと広がっていきます。迷っていることがあるのでしょうか。例えば自分はお相手に振り向いてもらえないんじゃないか、自分の気持ちが届かないのかな、
とか、お相手は親切心から私のことを声かけてくれるんじゃないか、挨拶してくれるんじゃないか、それは同僚だから、同じ職場だから、同じ職場の人だから自分に優しくしてくれるだけなんじゃないか。しかしそうではないんじゃないかとカードは告げています。ソードのナイト、周囲の状況です。私は2番さんの好きなお相手として読んでいくんですが、この好きなお相手がこちらからのアプローチっていうのも見られると思うんですね。その時にあなたがそれを受け取って、それは親切心じゃなくて、この人が好意を持って私に来てくれてるんだってことを感じ取ってキャッチして、そしてそれに応えていけば2人が手を取り合う近未来がやってくるんですよってことを告げています。過去の経験を生かし、自分の直感に従って今までの恋愛経験の中から分かると思うんですよ。これは脈ありかもしれないとか、今はタイミングじゃないかもしれないとか、ご自身の勘を信じて動いてみてください。今ね、頭の中でセーブかけてるような気がするんです。こうしなければいけないからとか、または関係性を悪くしたくないからとか、少し慎重になっていたりとか、様子見ていたりとか、迷っているところからまだ抜け出せていないような気がするので、その迷いから抜け出した時、決断した時、物事は動き始めるでしょう。今は急いで決めなくても大丈夫とカードは告げています。悩んだり立ち止まったり、悩むというか、自分の中で答えを探してもいい、探す時間をとってもいい。それは自分に対する魅力に対しての考えをまとめるとか、モヤモヤを晴らすってことで時間をとってもいいし、思い人のことだと思うんですよね。私のこの性的魅力がなくてとか悩んでいてとかではなくて、この思い人とどうやったら結ばれていくんだろうとか、あとこの人はどういう気持ちで、例えば恋心で私に優しくしてくれるのか、それとも博愛的な意味で人として優しくしてくれてるんだろうかっていうことで見極めたいなっていうふうに思ってるのかもしれないし、そのあたりなんじゃないかなと思いますね。そして近未来、ロマンスが訪れる予感がします。オラクルカードを事前に出しているので、こちらから見ていきましょう。今回ロマンスエンジェルカードも使っていますので、お二人の間にロマンスが訪れるかどうか見ていきます。まずはダイヤモンド、永遠の絆をもたらす、光と愛の最高の価値、正常無垢。はい、素晴らしい。ダイヤモンドが出てる、永遠を誓うっていうことですね。トランプは7です。これラッキーナンバーとして捉えてください。7のつく日、もしくは7のつく時間がラッキーチャンス。そしてリラックス、これも上限の月を表しているので、この動画を見て直近の上限の月のあたりをタイミングとして捉えてください。アバンダンス、豊かさのカードです。そしてこちらがラッキーカラーです。赤、レッドです。痛みから自由になるという意味。そしてロマンスエンジェルカード、こちらがですね、こちら許しと学び、そしてこちらが婚約というカードなんですね。なんかこうダイヤモンドも出てるので、あとカップの2番も出てるので、何か約束する、例えば交際とか結婚とかまで永遠なのでね、ずっと長く付き合っていきましょうっていうような言葉をもらうのかもしれないし、もっと軽いところでいけばデートしましょうかとか、連絡先交換しませんかとか、そういう約束かもしれませんが、あなたにとって嬉しいこと、約束として訪れると思います。あとこちらですね、許しと学びを経てからの約束なので、まず最初に許すこと、癒すことっていうのを、そしてそこから学ぶことっていうのを始めてみましょうとカードは告げています。そしてこのカードからのメッセージとして、あなたが自分自身の性的魅力について悩む時っていうのは、強くありたいだけど悩んでしまう、そんなところではないかなと思いました。どんなに悩んでいても自分を守る力を持ち続けたい、そして他の人にも魅力的に映る自分でありたいと思っているように感じました。強くあらねばと思う一方で、心の中ではどこか遠く離れてしまった方のことを思っているように思います。手紙を書いてその人に気持ちを伝えることもあります。でも実際にはなかなか連絡が取れない状況が続いている、または本当に聞きたい言葉が聞けないなど、連絡のやり取りや距離感に不安を感じているように思いました。そのため少し心の中に閉じこもって、この先の道を迷っているのではないか。
ということ。自分の性的魅力についてどうこうではなくて、多分好きなお相手のことで頭胸いっぱいっていうのが感じます。では肝心の近未来ロマンスは訪れますかっていうことに対してイエスとカードは告げています。ロマンスエンジェルカードも約束しますよっていうふうに告げています。これから訪れるロマンスはまるで夜空に輝く星のようにあなたの心を揺さぶり、興奮と期待を与えてくれるものです。あなたが心の中で抱えていた過去の痛みや迷いを手放し、安心して自分を大切にできるようになった時、まるで魔法のように新しい愛があなたのもとにやってきます。このロマンスはあなたがリラックスし、心を開いて過去の傷から自由になった瞬間に訪れます。その愛はあなたを温かく包み込み、安心感とともに何よりも大切にされていると感じさせてくれるでしょう。お相手はあなたが本当に必要としている優しさと理解を持っていて、あなたが素直でいられる場所を作ってくれます。あなたが心から望むような愛が予期せぬタイミングであなたの前に訪れます。そして2人は自然と心を通わせるようになるでしょう。お互いに惹かれ合い、あなたの心がどんどん開いていく感覚がドキドキとした興奮を生み出します。その時、あなたは自分を心から愛していることに気づき、愛し合うことの喜びに満ち溢れることでしょう。お相手との関係は少しずつ深まっていき、あなたが自分らしくいられる場所がどんどん広がっていきます。お互いを大切にし合い、手を取り合って新しい一歩を踏み出すたびに、心の中で感じるときめきと熱さが2人の関係をどんどん強くしていきます。あなたはお相手と一緒にいることで日常の中で感じる幸せや安心感に包まれ、愛し合うことがこんなにも美しいことだと改めて実感するでしょう。近い未来、そのロマンチックな瞬間がやってくることを感じて、今から少しワクワクして待っていてください。そのロマンチックな瞬間は間もなく訪れます。特にあなたが自分を大切にして過去の痛みを癒し始めた時から、次の数週間以内にその変化が現れる兆しがあります。そして今がその癒すタイミングであるとカードが示しています。そこから約1ヶ月後には、あなたが心から求めていた愛と深くつながる瞬間が訪れるでしょう。新たな出会いやすでに存在する関係の中でさらなる絆が深まっていく予感です。この愛はあなたにとってとても特別なものになるでしょう。焦らず心を開いてその時を待ってみてください。新しい関係の始まりはあなたが最もリラックスし、自分に正直でいる時に訪れるのです。はい、お相手との熱い約束。その前にご自身がリラックスした状態でいることが豊かさを引き寄せるヒントになっていきます。痛みから自由になるとき、そしてあとは癒しのメッセージとしてカードからのメッセージをもらっていきます。お選びいただいたカードっていうのがこちら、過去に裏切られた、そして傷ついた心というのを表しています。人から何か言われたとか、傷つくようなことを言われた、また裏切りというワードがあるので、信じていたのに崩れてしまった、そういう経験も過去にあったかもしれません。その傷から痛みから乗り越え、自分自身を癒し、次の新しいロマンスへと豊かさへと踏み込む時が今やってきています。あなたは自由で心穏やかです。自分の愛と理解が反映する、そんな世界に生きるあなたは自由人であるということ。そしてサーペンティン、こちらのカードから新しい私というワードが入っています。あとはすべてを受け止める。私は愛する人の言葉も心もすべてを受け止める。傷つくことがあっても許し慈しむ聖母のように。それが真実の愛であり、私が大きな愛の存在である証。そしてその思いは愛する人のもとにも届く。すべて受け止める。こちらから癒しのメッセージをいただいていきます。今、自己肯定感を高めるために、まずあなた自身を優しく受け入れてあげることが大切です。あなたの心はとても温かく、愛にあふれています。愛を与えることができるその優しさこそがあなたの素晴らしい魅力です。時に信じていた人々に裏切られたり、傷つけられたりすることがあったかもしれません。
その痛みや悲しみはあなたにとってとても辛いものだったでしょう。しかしそんな時こそあなたがどれほど強くて美しい存在であるかを思い出してください。過去の痛みは今のあなたをより深く優しく成長させてくれる大切な経験でもあります。これからはその痛みを癒し、前向きに進んでいける力があなたの中に備わっています。心を開くことは最初は怖いかもしれませんが、あなたにはそれを乗り越える力があります。新しい愛と幸せを受け入れる準備ができているからこそ、今この瞬間に踏み出すことができるのです。自分を愛することは時に難しく感じるかもしれません。ですが、少しずつ自分の心に優しく手を差し伸べてあげてください。過去の傷を癒し、今の自分を抱きしめることで、少しずつ心は高まっていきます。あなたはその素晴らしい存在であることを心から認めてあげましょう。そして何より大切なのは、あなたが自分自身を愛し、大切にすることです。あなたには新しい可能性が広がっていて、あなたの歩む道には素敵な未来が待っています。その一歩一歩が輝かしい未来へとつながっているのです。心穏やかに優しく自分を信じて前に進んでください。あなたの未来には幸せと愛があふれています。どんな時もあなたの存在は価値あるものです。今は少し休んでも大丈夫。あなたはそのままで素晴らしいのです。ぜひこちらのメッセージをお受け取りください。ラッキーカラーは赤。そして時期としては上限の月または7のつく日時を参考にしてください。近々ロマンス訪れますか？答えはイエス。約束事、婚約っていうカードが入っていました。ぜひ参考にしてください。より良い流れとなっていきますように応援しています。今回は夜のちぎり、夜の妄想シリーズ、あなたの魅力について、そして近未来ロマンスは訪れますかということについて尋ねていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方、リーディングを行っていきます。今回のテーマは夜のちぎり、夜の妄想シリーズスペシャルです。あなたの性的魅力についてご自身のことを深掘り、そして近未来ロマンスは訪れますかということについてこちらから答えをもらっています。早速見ていきましょう。よろしくお願いします。まずはジプシーカードを使ってあなた自身に今ご自身の性的魅力考えていることありますか？どんなことで悩んでいますか？ということでカードを出しています。めくっていきましょう。望み、ホープのカードです。で、あとはですね、こちらギフト、贈り物っていうカード。あとここですね、一番気になるのがこれ、はっきりと体調不良っていうのを表してるんですね。今ご自身の心身のバランスいかがでしょうか？性的魅力について尋ねた時に、あなたには本当は豊かな、このギフトが表している通り豊かな魅力っていうのがあるんですが、今それが発揮できていない心身のバランスっていうのを感じました。これが健康状態が今一度チェックしてみて、元気な状態になればもっとあなたの性的魅力が戻ってくると言いますか、蘇ってくるような、そんな状況かなと思ったんですね。あとホープ、望みのカードが示している通り、回復したい、ご自身の性的魅力をより開花させていきたいとか取り戻したいなど、その豊かな才能っていうのをもっともっと活用していきたいんだっていう、そういうお気持ちっていうのが眠っているように見えました。体調面が気になりますね。またご自身の魅力が本当に他の人に届いているのか、心の中で疑問を抱いてしまうのではないかなと思ったんです。自分には何か特別なギフトがあるのか、魅力があるのか、相手に満足してもらえるのか、もしくはチャンス、幸運がやってくるのかどうかと考えてしまうこともあるように感じます。特に体調が思わしくない時にはご自身の魅力が薄れてしまうのではないかと感じているように思いました。定期的に体調を崩しているとか、眠れない日が続く日が
定期的に訪れている時、そういう時に何かこう自分の魅力がないんじゃないかってネガティブに考えてしまいやすくなってるのかなと思うんですね。ただこの両サイドのカードっていうのがギフトとホープのカードなので、あなたにはとても素晴らしい魅力があるんだよっていうこと、ご自身でもうっすらと心の中で本当は自覚されてると思うんですよ。私には魅力が詰まっているんだと、その望みっていうとこ、願望っていうのがあるんですね。その魅力を発揮したいっていうのが現れてるんじゃないかなと思いました。ただこれははっきりと体調面っていうことを表してるんですが、それ以外で言えば生活面のことだったり、今現状を考えるとご自身の魅力がうまく発揮できていない、発揮したいと思ってるのかなというふうに感じました。ではさらに深掘りでタロットカードで見ていきます。はい、こちらのタロットから見ていきます。少し整えていきますね。やはり考えられるのは体調面の、少し不調を感じるなと思いました。もし今現在心身のバランス整っていて問題ありませんという方は、今のね体調のことに関してはスルーしてください。あと気になるのが周囲の状況です。ソードの、9のカードが出ているので、周囲の状況がストレスに感じてるんじゃないかなと思いました。あなたのストレスの原因として周囲の人々っていうのがあるように感じます。カードの並びの説明です。今現在のあなたのところにカップのエースです。過去はペンタクルのクイーン、そして今潜在意識、頭で考えていることがカップの7番、潜在意識、心の奥底、まだあなたも感じ取れていない部分でジャスティス、そして課題点でムーンのカード、あなたの立場にワールドで、周囲の状況にソードの9、期待や恐れ、不安のところにソードの7番、そしてこちら近未来ジャッジメントとソードのページで見ています。ご自身の不安を乗り越えていくかどうかだったりとか、また性のことについて、そのものについて悩んでいます。乗り越えなければいけないことがあります。体のこと、ご自身の性的魅力についてっていうことだと思いますね。あとはこの周囲のストレスからどう抜け出していくのかっていうのもここねかかってくるかなと思いますね。うまく立ち回っていけますよっていうソードのページのカードが入ってるので、例えば体調を崩しているっていう方はジャッジメント、ここで再生復活っていうカードが出てるので盛り返していけます。回復するとか不調から抜け出すっていうのが出てます。周囲から受けているストレスからも抜け出すことができます。うまく立ち回っていくからですね。はい、何かこう自然と遠ざかっていくのかもしれません。ストレスになっている人々が今現在の立場のところにワールドのカードが出てるので、あなたが今ストレスと向き合って自分自身でうまく自分の中で消化しようとしている時なんですね。それはどんな手段を使ってでも自分はストレスから抜け出したいんだっていうね、楽になりたいんだっていう気持ちが出てるのかもしれません。ムーンのカードもあるので、このストレスや不安、見えない敵と戦って戦い抜いた後に勝利をしたいんだと、勝ちを収めたい、迷いから抜け出したいっていう気持ち、不安や迷い、葛藤っていうのが今生まれています。だけれども今現在のあなたはカップのエースが出てるので、この自分の湧き上がってくる感情や軽やかな気持ちに従って動いていきたいんですね。できれば周りのことで悩みたくないとか、葛藤から抜け出したい、この自分の心からの感情に従って動いていきたいんだっていうところが出ています。そして性的な魅力としてお伝えしていくのであれば、自分の魅力を今打ち出したいっていうふうに思ってるんですよね。見てもらいたい人がいるとか、そうですね、周りから認めてもらいたいとか、あなたのこういうところ素敵っていうふうに自信をつけたいっていうふうに思ってるかもしれません。周りの人であなただけだよっていうふうに言ってくれる人がいたらいいのになとかね。あとは周りの噂話に左右されずに自分軸をしっかり持ちたいっていうふうに思っている方もいるかもしれません。周りの人っていうのがどうしても入ってくるので、周りからの評価、人目を気にしてしまう
だったりとか、そういうところがあるかもしれないですね。いかに自分の目を持って判断していくのかっていうのが非常に大切であるというふうにカードは伝えているんですが、そこがあなたの深層心理にいるっていうことは、ここの部分が働いていて、いろいろ葛藤したり悩んだりはするんですが、今の状態で言えば自分の心の声に従ってあなたは自然と動いていくことができるので、明るい未来をつかみ取っていくことができるんじゃないかっていうふうにできています。あとはジャッジメントは復縁も表しているので、今思い人がいてその方と離れ離れになってしまって復縁望んでいますっていう方は復縁の可能性がありますね。ただしその場合はお相手の状況をよく見ながら動いていくことが大切になってきます。あとはご自身の気持ちに正直になることも大切です。周りのことはあまり気にしすぎずに自分軸でいきましょうっていうふうに出てきていました。不安を乗り越えた先に明るい未来が待っていると思います。では近未来ロマンスは訪れるかどうかっていうのをこのロマンスエンジェルカードで出しているので見ていきましょう。まずはこちらをまとめていきます。あなたには美しい肉体があります。美しい心もあります。すべてを兼ね揃えている状態なので、今まさにロマンスが始まるのであれば受け入れ体制が整っているんですね。強いて言えば自分の不安や葛藤から抜け出せれば、よりもっと明確にクリアに完璧なあなたの理想を描けるようなロマンスが訪れると思います。完璧である必要はないんですが、でもね、そのあなたの中で理想っていうのがあると思うんです。それを追い求めることは悪いことでは全然なくて、むしろ素晴らしいことなので、自分の夢や理想に向かってあなたが進んでいかれることは非常に素晴らしいことです。あとはね、周りでストレスかかってる人がいるんだろうなっていうのを感じるので、そこから抜け出していく、周りのストレスをね緩和させていくことが大事なんですが、そればっかりは自分の力ではね周りをコントロールすることができない、あと寝不足っていう感じがするので、まず周りに対して何かできることあるかなっていうことで、タロット1枚ちょっと補足でもらっていきましょう。はい、もらっていきます。1枚です。カップのページです。周りのことをあまり気にしないでください。例えば情報ですね、噂話だったりとか、あの人がこう言ってたんだってとか、この人がこの人のことこう思ってるとか、ああ思ってるとか、そういうね、誰かの言ったことっていうのを気にしない。言葉とか視線とか情報ですね、ネットでこう書いてあったからとか、そういうことを気にしない。自分の考え、自分の気持ちに従って動いてください。あなたのその感じ取っている気持ちが一番大事。気持ちを優先させてください。自分の目で見て感じたことを、あと自分の耳で聞いて入ってきた感情っていうのを大切にしてください。そこで自分がどう感じるのか、いろんな情報が交差していると思います、今現在で。情報だけを頼りにしちゃうとネガティブになってしまったりとかもするので、その情報が入ってきた時に、これは自分にとっていいって思えるのか嫌って思えるのか、自分の気持ち、心に従って決めていいよっていうふうに出ています。この人がこう言ったからこうなんだろう、正しいんだろうではなくて、あなたが正義だっていうふうに思ってください。自分の感情の波に乗ってもいいよっていうふうに言われています。いろんな情報があるけど、その中から自分が必要だと思うことだけ今は思っててもいいよっていうふうに出てきていますね。では近未来ロマンスが訪れるかどうかっていうのをロマンスエンジェルカードから見ていきましょう。まず早速めくっていきます。まずこちらのカードなんですが、このカードは愛を受け取るというカードが出ています。なので、近未来ロマンス訪れますかっていうことに対してはイエスだと思います。でもう一枚ですね、もう一枚が、お互いを知るというカードです。もっと深く知っていくっていうことと愛を受け取るっていうことなので、向こうからのアプローチがありそうなんですね。あなたが愛を受け取る時なんですよ。そしてお互い深く知っていく時なんですっていう。なので浅い関係性の方とか、これから出会うっていう可能性もありますね。カップのエースも愛の始まりを表しているので、今まさに始まったばかりなんですとか、気になっている人ができましたっていう方もいるかもしれない。
また長いことずっと思っていた方もようやくここでお互いが結ばれるような時が近未来訪れると思います。ラッキーナンバーは6です。はい、6のつく日にち時間を参考にしてください。そしてアパタイト、絆を強める石、思考が安定し新しい次元へ結んでくれます。今新しいところ、新しい次元、新しいステージへ導かれていきます。あなた自身が向かおうとするんですね。心のままに向かおうとするから新しい世界が開かれていくんです。そして目覚めのカードも入っています。もう美しく生まれ変わる時が今訪れていて、あなたはこれから未来美しく生まれ変わって新しい世界、愛を見つけているんです。そんな未来が待っています。オラクル・オブ・ザ・フェアリーからはライト、光、あなたは光り輝く存在、そしてマゼンタ、この赤紫色をラッキーカラーとして取り入れてください。これは深い英知とつながっていくというカードです。あとはこちら新月ですね。新月の絵柄なので、この動画を見たタイミングから直近の新月のあたりがラッキーデーとして捉えていただいても構いません。ではこちらから近々どんなロマンスが訪れるのかっていうことをお伝えしていきます。これから訪れる官能的なロマンスはあなたの内面と外面どちらも深く引き寄せられるものになるでしょう。最初はどこかお互いに少し不安を抱えながらも2人の間には確かな絆が生まれていきます。それはただの一時的な感情ではなく、時間とともに深まっていく強い結びつきとして感じられるでしょう。お互いの内面をゆっくりと知り、少しずつ自分の心を開いていく過程が非常に官能的で魅力的です。あなたが心の奥底に隠していた本当の気持ちを打ち明けるとき、お相手もまた自分の素直な感情を共有し、2人の間に深い理解が生まれていきます。その瞬間、言葉を超えた感覚がお二人を包み込み、思わず触れ合いたくなる衝動に駆られるでしょう。あなたが感じる愛と欲望は、相手と心を通わせ、共に深くつながりたいという願いです。体を重ねる機会もあるでしょう。体を重ねていくたびに肉体的な接触を超え、心と体が一体となり、お二人のエネルギーが混じり合っていきます。あなたの肌に触れるお相手の手は、あなたの内面を引き出し、触れるたびに新しい感覚を与えてくれるでしょう。それはあなたのすべてを受け入れ、尊重し、そしてあなたが望む愛の形です。ここにワールドのカードも出ていましたね。理想が現実になっていきます。最初は少し恐れを感じるかもしれません。ですが、次第に心が開かれていくと、あなたはもう一歩踏み込んだ愛の世界に足を踏み入れることになるでしょう。愛を恐れずに受け入れ、心を開いていくことで、お相手の心もまた深く結びついていきます。あなたが自分自身を愛し、お相手もその魅力に引き寄せられ、二人はさらに近づいていきます。愛の深さと欲望の高まりが心の中に豊かなエネルギーを生み出し、その感覚は時間が経つにつれて強く感じられていきます。あなたの心の光がより輝き始めると、その光はお相手を引き寄せる力となり、二人はさらに深く、さらに真実を共有することができるようになります。恐れや不安に立ち向かい、二人の間に生まれる愛の光がその不安を取り除いてくれるでしょう。お互いの秘密や恐れを包み込みながら、愛と欲望があふれ、お二人の心と体は完全に一つになる瞬間が訪れます。このロマンスは、共に歩んでいく未来への準備でもあります。お互いに必要なものを感じ、求め合い、満たし合うことで、深い愛情と欲望が調和していくのです。その結びつきは、何事にも代え難いものとなり、あなたの人生に新しい意味を与えてくれるでしょう。ラッキーカラーはマゼンタ、ラッキーナンバーは6、そして今変容の時にいるということ、美しく生まれ変わる新月の時期もタイミングです。そして絆を深める新しい次元へと2人が流れていくでしょう。愛を受け入れる、お互い深く知る、新しいロマンスが生まれるというメッセージです。あとはお選びいただいたオラクルカードなんですが、こちら先にお話ししていきます。こちらは共に作り上げていく
っていうね、心を通い合わせていくという意味のあるカードです。2人で一緒に深くつながっていくということをこのカードが告げています。はい、そしてあとはこちらからあなたの自己肯定感を高めるためのメッセージいただいています。見ていきましょう。あなたは自分のすべてを受け入れます。そして自己改善はゴールではなく、これからずっと続く終わりのない歩みです。あなたはそのプロセスを楽しむのです。はい。すべてを受け入れる。ブラックパール。あなたは尊い存在です。そして、あなたはいつも輝いている。あなたの人生の輝きは絶えることがない。この輝きは止めどなく溢れ続けている。涙することがあっても、涙すら宝石のように美しい。あなたの輝きが最も強く現れるのは笑顔であり、光のように周囲を照らすでしょう。この癒しのメッセージもお受け取りください。自己肯定感をさらに高めていくためには、自分の心の声に優しく耳を傾けましょう。心の中にはあなたが本当に大切にしたいことや幸せになれる道がしっかりと刻まれています。その声に気づき、丁寧に心の声に耳を傾けることで、自分をもっと深く理解できるようになります。もし心が少し疲れていたり、物足りないなと感じていることがあるなら、その気持ちを無視しないで、そっと自分に問いかけてみてください。今、私を幸せにするものは何だろう？どんなことをしている時に心が輝くんだろう？そんな風に心の中に質問を投げかけて答えを待ってみてください。心が答えをくれたなら、その導きに従って一歩を踏み出してみましょう。あなたが心から楽しめること、心が喜ぶことを見つけて、それを大切にしていくことで、少しずつ自分に自信が持てるようになります。例えば、好きなことをして過ごしたり、思わず笑顔になるような時間を作ること、それはきっと小さな幸せを積み重ねていく大きな一歩です。そして何より大切なのは自分自身を大切にすることです。周りの期待に流されず、自分らしく生きていくことがあなたをもっと素敵に輝かせてくれます。あなたは誰かのために輝くのではなく、あなた自身のために輝いていることが周りの人々にも幸せを届けることになるのです。あなたの笑顔が周りの人たちを明るく照らし、あなた自身の内側ももっと輝いていくことを感じてください。最後に、一番大切なのは、あなたがどんな自分も受け入れ、愛することです。あなたの過去も、今も、未来も、すべてが大切な一部であり、それがあなたを作り上げています。そのすべてを愛し、どんな自分にも誇りを持つことが、あなたの心を深める素晴らしい方法です。あなたはそのままで、十分に素晴らしい存在です。そのことを心から信じてください。あなたの心の中にある光は、どんな時もあなたを導いてくれます。心の声に耳を傾け、その光を信じて進んでください。あなたの心の中には無限の可能性があります。自分を信じて一つずつ歩んでいけば、必ず明るい未来が待っています。こちらが自己肯定感を高めるメッセージです。いつでも輝いている光のカードも入っていたので、あなたが今光に包まれる瞬間が間もなくやってくるということ。自分自身に自信が持てるような、そんな愛のロマンスが始まっていくと思います。二人で紡いでいくことの大切さっていうのをこれから感じられるような、そんな出来事があると思います。ぜひこちらのメッセージをお受け取りください。常に自分の心を優先にしてくださいね。これからより良い流れになっていきますように応援しています。今回は夜のちぎり、夜の妄想シリーズ、あなたの魅力について、また近未来ロマンスは訪れますかということの答えについてもお伝えしていきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングはいかがだったでしょうか。今回はあなた自身について、ご自身が
自分の性的魅力についてどう感じているのか、何か奥底に眠っている悩みや不安はあるのか、そこに対して自己肯定感を高めていくためにはっていうメッセージをお届けしていき、また近未来ロマンスは訪れますかっていうことについても答えもらっていきました。はい、ということで今回も共通メッセージもらっていきます。こちらの How to Love Yourself カード、こちらからメッセージもらっていきましょう。今のあなたに必要なメッセージとしてお受け取りください。こちらからカード2枚もらっていきます。こちらでもらっていきましょう。ではまず過去をあっさりと水に流します。人生の流れを信頼しましょう。たった今ネガティブな状況を求める気持ちをきっぱりと捨てると断言してください。ネガティブな思いをここで置いていきましょう。はい、そしてもう一つ、こちらも過去ですね。過去の経験をすべて許しましょう。過去も現在もあなたが自分のために作り出したすべてのものをあなたは受け入れていきます。そしてあなた自身の未来を自然な成り行きに任せていきましょう。はい、過去の経験を許し、そして水に流していきましょう。人生の流れを信じてください。ネガティブな思いはここで置いていってくださいねっていうメッセージ、もう1枚もらっていきましょう。どちらも過去に関わることでしたね。どちらもジャンピングだったので、こちらからも1枚もらっていきましょう。では、制限の多い考え方に縛られません。家庭や社会から発せられる古臭くネガティブなメッセージを明らかにして手放すことによって、あなたは優しく思いやり深く、インナーチャイルド、心の中の自分を励ませるようになります。そうすることによって自分自身に自信が持てる明るい自分になっていくでしょう。制限から抜け出す、縛られないよっていうこと、この3つのメッセージを共通メッセージとしてお受け取りください。では今回もアフタートーク最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。